台風22号の被害を受けたばかりの東京・伊豆諸島の八丈島では台風23号への備えに追われています。八丈町の港では海上保安庁による給水支援活動が行われています。島の大部分で断水が続いている八丈島では昨日、海上保安庁の船によって水が運び込まれました。避難する前に貯めておきました。もしや何かがあった場合、どうしても水が必要だろうから。断水に加えて停電もしている家庭では風呂に溜めておいた水を活用しつつ、ろうそくに火をともして夜を過ごしていました。